4日間お疲れ様ありがとうございます。見てください。コーラー。ひゃー。かわうめえ。炭酸だ。カバンがいっぱい。カバンが映っちゃってるんですけれども。痛い、手をつけた。どう？こんにちは。ありがとうございました。とっても楽しかったです。そういえば昨日これはコーラゼロじゃないよね別に。ペプシ。普通にカロリーあるやつ。センター祭みたいな本当でしたね。唇の中が口の中がなんかボボボボッつる。今日は誰が来てくれてたかっていうと、みんなお母さんだと思うでしょ。違うの。私のお母さんは今遊園地に遊びに2ヶ月前ぐらいから決まってた予定だったから帰れなくて。そうなんですね。私のお母さんと妹はみんな今テーマパークに行ってて、お母さんじゃないんですよね。来てたのは親戚。デーから始まる遊園地に行ってたんですよね。2ヶ月前ぐらいに決まってて。そうだからね、しかもその妹の友達と妹と行ってるので、はい、だからおばあちゃんとおばさんっていうんだよね。おばさんっていう、うん、そういう人って、お母さんの妹が来てくれます。あとお友達が3人いましたね。大学の友達と地元の友達。ありがとう、ハッピーバースデー。ありがとうございます。4日間ありがとうございました。全然私のルームできてなかったから、ね、16周年の、ね、ルーム全然できてなかった。もうなんかもう家に帰ったら普通に時間が過ぎてて、できなかった。普通にそう、なんかもういただきます。なんかもうね、レッスン中だった。めちゃめちゃ長いレッスンだった、うん、だって1ヶ月半前ぐらいから毎日のようにレッスンしてて、朝から晩までもう死ぬかと思ってた、うん、でも本当に今回だけはマジで頑張った。頑張ったよね、うん、今までなんかもう本当になんかもうね、練習中レッスン中とかはもう無理、うん、無理ってずっと言ってたけど、ね、乗り越えられたのでよかったです。もうやばかった。でもみんなやばいやばいって言いながら頑張ったね。そうだよね、16周年の振り返りも全然できてないっていうね。13期の募集がありましたね。びっくりぽんだよね。13期しかも25歳まで。マジでびっくりした。それは自分より年上の人の方が多そう、普通に。本当です。なんかね、言っていいのかな。どうした。ディズニー、うん、私じゃあ、そんなね、多分分かんないけど、分かんないけどね。やばいですよね、先輩。え、配信止まる。嘘。なんかもう1年でさ入ってきちゃうのちょっと困るけど困るけどね。でも入ってくるだろうって思ってた。周年で絶対報告あるだろうって思ってた。うん、それ。そしてみんなが消えていく困るからやめてねでもみんなで絶対あるよねって話してね。うん、でも10歳から18ぐらいまでだとずっと思ってた、うん、ね、うん、ね、思ってたよね。小学校とかさ、もう小学校5年生とか普通に入れるかなとか思ってたらびっくりした。中1からだよ。だって普通に自分より年上の後輩が入ることが絶対ないだろうなって思ってた、うんうんうん、言ってたよね、うん、
高校2年生入ってきてほしくないんだよねこんなこと言っちゃいけないけどさ、ちょっと私は後輩からの呼び方ないがいい。なんかさんとか呼ばれるのさ、全然想像つかないけどさ、絶対そうやって呼ばなきゃいけないじゃん、絶対さ、スタッフさんとかの前でさ言っちゃいけないからさ、花菜さん、花菜さん、フラモスさん、こっちゃんさんかな。やばい、後輩入ってくるのやばいね。うん、どんな子が入ってくる。12期受けた子も入ってくるかもしれない。うん、うん、なんかさ、後輩が入ってきたとしても先輩っぽくできない、うん、別になんか注意とか何もできないし、お疲れうん、疲れ様ですって言っちゃうんだけどお疲れみたいな感じじゃん、お疲れ様ですって言っちゃう。なんかもう見えるかな、お疲れ様ですとか。一緒にチキンやったの、あ、お疲れ様ですとか言ってうん、私周年でさ、うん、あの覚えてない曲だけで30曲ぐらいあったじゃん、うん、40曲ぐらい出たってことでしょ。やばいよ。なんかさ、バンザイヴィーナスとかさやったじゃん、やったけどさ振りが全部違くて、やったのとほぼ、うん、ほぼ違うからさ、なんかほぼ一から覚えなしみたいな感じだった、うん、サビだけできますじゃん。だいぶ前に言ってたね。立ち位置覚えるのがマジ難しかったよね、うん、なんかそのレッスン上でやるのが、うん、そうないから、ね、めっちゃむずかった。確かに鈴木とミヤビームさ、ほぼ全員年上の方が入ってくるってことか。確かにね。じゃあ最年少更新されることワンチャンないかもってこと。いや、あると思う。あるかな。絶対ちっちゃい子入れると思う。わかんないけど入れそうじゃない、予想は。皆さんは13期の子が入ってきたら押しまし？しないでください。しないでね。やっぱりここにいる人たちって若い人が好きだと思うので。ね、ショールーム審査あるらしいね。なんかしない方が面白いかもしんない。しない方が？うん。でもしなかったのが19の先輩だよね。うん。どうしよう。中学生なんかね。あの正直こんなこと言うのあれなんですけど、なんか絶対に私はもし後輩が入ってきたら若い子を特別可愛がるんじゃなくて、なんか自分が仲良くなった子を可愛がりたいと思ったんですよね、うん、だけど、ね、なんか最近なんかミヤビームがめちゃめちゃ可愛くなった気がする。うん、わかるよ。うん、完全に食べちゃいそうになる。なんかね、だから今後輩入ってきてやばいかもなって。でも後輩なんか全員可愛いんかな、分からん。いや、もともと可愛いけど私母性みたいな感じになってきちゃって、これが20歳かって思った。うん、みんな可愛く思えるんじゃない、やっぱ可愛く思えるんかな。うん、でさ、あんさんもさ、今日なんか花なの年上なのやばいみたいな、そうなの言ってたんだけど、年上入ってきても年上に見えないかもな。確かに、確かに、ね、そうか。さんせの子が入ってきたらやめてくださいっていうやめてもらっていいですかって。そしたら、こっちゃん怖いって言われるかも。とりあえず南沢さん怖いんだけどって言われる。南沢さんやばい、近づかない方がいいよとか怖い、なんかやばい、ね、怖い、絶対怖い先輩になるじゃん。私は最近愛子さんが好きなんですよね。知ってますか、皆さん。知ってます、もちろん。最近愛子さんしか見えないっていうか。言わないよ、嘘だよ、言わない。入ってこないことを願うしかないよね。でそういうの良くないけどさ、まあ言っちゃ良くないけど、ちょっとね、ずっと12個もやったね。
最近愛花さんが、え、そう、周年でオーガさんのことゲットした。すごいんですよ、本当に。どんな感じ、うん、愛花さん、愛花さん、うん、愛花さんは、愛花さん本当に可愛いって言うと物好きだねって言われる。え、でもね、花なん結構一途だよね。え、うん、そうだよ、花一途なんだよね。だってあれだもん、ルカさん卒業しちゃってから推しいなかった。うん、そう。だから愛花さんのあの新衣装あるじゃないですか、あのチェックじゃないかな、なんだ、チブリ柄、チェックか、なんて言うんだろうね、チブリ柄なのかな、あれって、あの、な、何が、なんかあのセーラー服みたいな、ね、うんうん、なんかここにリボンがついてる新衣装あるじゃないですか。まあ新衣装ってわかるんじゃない、みんな。わかんないけど、なんかあの心拍数のやつとか、心拍数じゃない、あれも新衣装だもんね。そうそう、確かに。そう、なんていうの、チーム曲やってた新衣装。そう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 、あれの時にときめいちゃってやば、うん、ね、あれほんと可愛かった。可愛いよね、あれめっちゃ可愛い。でもあの井上のルカさんは、井上のルカさん、井上のルカさんはあのなんて言うんだろうね、なんて言えばいいの、あの好きだし推しに近い、限りなく近いけど、なんて言えばいいんだろう、ココハにとってのマリンさんみたいな感じかな。わかる、わかるよ。そう、ね、ココハにとってのマリンさんが私にとってのルカさんです。わかりますか。わかる、わかるよね、うん、イメージはわかるよね。そう、昨日マリンさんとハグした私もルカさんとハグした、うん、そうじゃん。そう、なんて言うんでしょうね、なんて言えばいい、あ、そう、憧れみたいな感じかもしれない。うん、どちらかといえば、あゆかさんはどちらかといえばなんかもう胸キュン系なるほどね、なんかときめいちゃ、なんか、うん、わかるよ。でもあゆかさんから目が離せなくなっちゃう。リハーサル期間もめっちゃ見てた。推しと好きな違いってことでしょ。そう、尊い、なんか、なんていうの、なんかでも、愛花さんはね、ほんとに見てたい人と喋りたい人みたいな、違う？え、そうかもしれない。でも、どっちも喋りたい喋りたいよね。あ、そうそうそう、コークハにとっての君江さんが愛花さんかも。でも愛花さん、なんていうんだろう、あこっちゃんにとっての、あこっちゃんにとっての桜花さんみたいな感じが私はルカさんかもしれない。うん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 、だからまあどっちも推しだけど、推しの違う、なんか推しの中でも違う推しっていう感じ。うん、目指すべき人はで、あのどちらも目指してるけど、どちらのいいところも取っていきたいけど、なんかわかるよね。わかるでしょ。うん、そう。なんかね、あゆかさん本当に、あ、そう、尊敬する、みんな尊敬してるからね。でもあと5分しかできない、時間でダメなんですよ。17歳になってもできない。え、なんか12期は結構 DD だけど、でも私と花菜とココハは違う。ココハ、え、でもココハはさ結構特定じゃない。確かに特定、まあみんな好きだけど、うん、その中でもって感じ。ガチ恋枠、愛花さんもガチ恋枠です。かわいすぎ、ありがとうね、皆さんおめでとう。確かに、え、そうなの、私とこっちゃん全然変わんないの。遅刻しても王ちゃんのチーム入りたい。なんかどこのチームに入るか遅刻やばいよね、遅刻やばいですよね。でもなんか、なんか私たちあんまり実感ないけど、私たちはなんかどういう話せばいいかがなかった、ちょっと昨日なんか先輩にもやっぱりいろいろ思いがあると思う。でもやっぱり遅刻って昔から知ってはいるから、どういうものかは。昨日報告した時さ、報告来た時さ、うん、何も知らなかったじゃん、うん、だからめっちゃぼーっとしちゃった。 え、みたいな、一時停止してた。なんかでも桜花さんはいいのイメージしかないからな。確かに、
え、でも私昨日考えたのが、え、めっちゃ、え、こういうのって言っていいのか分かんないけど、うん、でも K2 も似合いそう。似合うけど、うん、やっぱいいだな。ね、すごく衝撃だったよね。何言うんだろうってちょっとワクワクしてたもんね。うん、もうクラス替え的な感じだね、確かに。で、そしたらさ、空気が一変しちゃったからさ、ってなっちゃった。でもすごいなんか、あの頃の48グループって感じがする。うん、まあでも、え、ね、ありがとうございます。うん、目安3分か。どうしような、どうしような、じゃない、何を言ってたの。え、それな、もったいぶってたからさ、私さ、ワンちゃんさ解散かなとか思ったんだよね。え、なんか応援してくれてありがとうございます。あ、思わなかったな。今年の何月を持ちまして終了。やだやだ、13期の発表の後でしょ。最悪。そうじゃんと思ってて、でも13期発表なんてしないかな、ね、みたいな、これからって言ってるわけだし、みたいな。うん、なんかさ、空気がすごい重くなったじゃん。うん、だから確かに、とか思って。なんかさ、私国派のね、女の子のファンの人に国派ってどこにいますかって聞かれたのね、客席行った時に。で、私探し行ったの、国派を、うんうんうん、そしたらめっちゃ一番奥にいた、一番私が遠いとこにいた。国派はだから、あの、あ、国派はあっちにいます、ごめんなさいって言っといた。練り歩き楽しかった。練り歩きって言われ、でもなんかさ、チラシ配りにめっちゃやばいって思った。もう戻るのにさ結構早いじゃん、うん、めっちゃ頑張って配ったの最後。よかった。隣で最後でもなんかもう、なんかどこ見ればよく分かんなくなっちゃった。え、ねえ、分かる。なんかもう、分かんなかった。しかもさ、前日にしか客席をやんなかったのね。だから、めっちゃ混雑じゃない、混乱してた。ねえ、マジでね。やばかった、やばい、59分だ。でもどんどん変化していく SKE も皆さん好きでいてください ね、はい、ね、客席客楽しかった、暑かった、眠かる、眠いよってことは月大丈夫かね。でも自分が何してたか覚えてない、客席で緊張しすぎてどこ行けばいいか分かんなかったもん。あ、22時だ、バイバイ。